チャオ、こんにちは。今日はオイルサーディンのパスタを作ります。お酒のおつまみにもぴったり。材料こちら、ドン。白ワイン、ケッパー、今塩漬けのやつを水で戻してます。シソ、バター、ガーリックスパイスミックスと、こちらがね、これとちょっと醤油使います。パスタ入れます。塩分 1.5%。 はい、ではオイルサーディンのパスタ、いただきます。このね、シソとオイルサーディンって結構相性がいいんですよ。
うん。うん。おいしい。うん。シソはね、生がいいね。俺そうだね。これね、ウイスキーに合いますよ。ロゼワインいただきます。あ、スパークリングだった。うん。いや、今日のレシピはね、ほんとあの深夜のバーでいただきたいおつまみって、そういう感じですね。最後味変しました。レモンかけるとうまかった。うん、これやっぱりサージンだからね。いやー、よかった今日は。まあ、思いつきでやってみたんですけどね、こんなに美味しいとは思わなかったんですよ。ごちそうさまでした。ではまた、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお目にかかりましょう。チャオ。